こんにちは、ラチです。今回はですね、じゃじゃん。はい。ピカソって、うまいの下手なのについてやっていこうかなと思います。ピカソといえば、ねえ、私全然見たことないけど、なんかこれパッと見たら、ああ、ピカソなんだろうなっていうのがわかる。それぐらい特徴的なこのピカソの絵ですよ。へんてこな絵です。現在はこのアーティゾン美術館で一部、鑑賞することができますけれども、このピカソ、正直、思いませんか？ピカソってうまいの？いや、わかんないよ。でもこれ300万するんですって。で、300万？いや、うちの娘の4歳の娘の方がいい絵描きますよとか、うちの息子の方がね、躍動感のある鳥の絵描きますよってお父さんお母さんいるかもしれない。で、もちろんね、ピカソってすごい人なんだよって偉い人が言ってるから、まあすごい人なんだろうなっていうのはなんとなくわかってる。でも正直、よくわからない。そういうの、ぶっちゃけありませんか？ということで、今回はピカソって本当うまいのか下手なのかどうなのかっていうことを、今回話をしていきます。今回のポイントは3つです。1つ目に、略歴と代表作。2つ目にキュビズムとは、これがね、問題のポイントですよね。そして3つ目に結論をやっていきますので、ぜひ最後までチェックしてください。さて、ピカソの略歴をこう、ザラーっと。まとめていきましたよ。さあ、1881年スペイン生まれですね。お父さんがホセ・ルイス・ブラスコっていうね、美術の先生だったんですよね。だからちっちゃい頃から絵っていうものに親しみを持っていましたし、10代の頃からそのお父さんが先生をやっている学校に入学して絵の勉強をしたりとかしていたみたいなんです。ですが、お父さんがね、いや、うちの息子はやるなと、もっといいところで勉強をさせたいということで、15歳になったら王立アカデミーに転入することになります。さあ、一流の教育を受けて、そしてマドリードの美術展でね、これが佳作になるんですよ。どうですか皆さん、15歳で科学と慈愛ですよ。私描けない、描けない、科学と慈愛は描けない。はい、ということで、あの15歳の時から評価されるような人物になります。さあ、20代になったら親友とパリに行くんですね。ここで衝撃を受けるわけです。このパリで、何を見たかというと、このロートレックのカラフルで官能的な作品たちに出会うんですよ。さあ、これがね、スペインはね、もう本当にアカデミックな作品をいっぱい、展示されて作っていたんですよ。お父さんもね、かなりアカデミックな作品を描く人だったみたいなんですね。それがですよ、パリに行ったら新しい超モダンな作品たちがいっぱい出てくる。ロートレックとかセザンヌとか、セザンヌとか何なんですか、遠近法の絵の字もないような、こういうね、こうガパってなっている作品とか、もうなんかもう腕めっちゃ長いんですけどっていう少年いっぱいいるんですよ。どういうこと？そしてね、あのボナールのこのぺったりとしたね、女性像、もう全然アカデミックじゃない、パリ何なの、モダンって何なのっていうのに衝撃を受けます。ということで、この20代のピカソっていうのはかなりモダンな作品をどんどん展開していくようになります。さあ、自分の、ね、画風がなんとなくつかめてきて、まあいい軌道に乗ったんじゃないかなピカソって思ったら、1901年、親友のカサヘマスが亡くなってしまうんですね。ここでしばらく青の時代と呼ばれるような画風になっていきます。ちょっとね、青っぽい、全体が青みがかったような作品っていうのが、まあ展開されるようになっていきます。ですが、この後すぐね、パリに移住するんですよ。そうしたらね、あのパリで活気あるコミュニティにこう参加するようになる。そうして出会うのがこのマティスとか、新しいその当時のイケイケのアーティストと交流を交わすことになるんですね。そして出てくるのが、こういうね、バラ色の時代と呼ばれるような、ちょっと土の色を混ぜたようなパステル調の作品というのをどんどん制作するようになっていきます。あとはこのオリビエという女性と長く交際をするようになるので、すごくね、華やかな作品というのがたくさん出ていきます。そして問題のキュビズムがこの後登場するんですね。キュビズム、1907年にアビニオンの娘たちという作品を発表して、もう衝撃を与えるんです。
そして1908年ぐらいにそのジョルジュ・ブラックというね、まあ、こういう作品を描くアーティストと出会ってキュビズムというのを探求し続けることになります。ピカソはですね91歳まで、生きるんですけど、もうずっとねキュビズムを題材としたような作品をどんどん展開していくんですね。でキュビズムを作った、原因というかソースになったものっていうのは、まあ、さっきの、ね、セザンヌの作品とかもそうですし、あとはルソーの衝撃とかもあったようなんですけれども、まあ、ここのね、アフリカの仮面とか部族の仮面とかっていうのも、まあ、インスパイを受けたんじゃないかと言われています。でね、こういうゲルニカなんていう代表作も、制作するようになっていきます。ということでピカソをだらっと並べてみました。さあ、じゃあキュビズムって何ぞやということですよね。キュビズム、こういう作品ですね。え、うまい下手問題で出てくるんですよ、このキュビズムっていうのが。キュビズムとは多数視点で解体をする、モチーフを一回解体してで再構築するっていう描き方なんですね。でこのキュビズムの女性像っていうのも、あっちから見たりこっちから見たりっていうのを一回解体して多視点で見たものをもう一回ガッチャンとするっていうような作品が登場していきます。このキュビズムが登場した20世紀の時代っていうのはアート業界革命が起きていたんですよ。例えば遠近法一択だった時代が終わりますね。さっきのボナールのぺったりしたやつとか、あとはセザンヌのこうテーブルなんかガッタンガッタンしてるんじゃないかっていうやつも出てきたりとかして、こうルネサンス時代のこうがっちりしたやつっていうのが、まあ、それだけじゃないよね絵の描き方っていう風に、まあ、展開していく時代になっているんですね。あとはリアルさの探求、これねキュビズムもねかなり探求しています。エジプト壁画って例えば人間っていう動物を一回も見たことない相手に対して、人間とはこういう生き物ですと説明するときに、どういう絵を持っていったら説明しやすいか、一番リアルに人間という動物を伝えられるか、そういうのを考えるんですよ。本当に写実的なこういうポーズを取った女性像っていうのが、その人間を人間のリアルな人間のリアルな実態を表現するものなのか、そういう風に考えていくのがこうキュビズムになっているんですね。あとは20世紀、カメラも登場していきます。写真が出てきました。アートにしかできないものってなんだろうっていろんな人が考えるようになっていきました。それがキュビズムが生まれた20世紀という時代でした。アートに新常識が生まれたんです。以前ね、こういう動画を出したんですけど、現代アートって何っていう話をしたときに、それまでの美術史が作ってきた固定観念をもう一回考え直そうよっていう時代がやってきました。そういうふうに説明をしていきました。さあ、そうやって生まれたキュビズム、多視点で分解、解体してもう一回構築するっていうやり方をピカソは使っていくことになるんですね。じゃあ結論。ピカソは上手いのか下手なのか、これ私の考えなんですけど、結論、どっちでもある。上手いとも言えるし下手とも言えるのではないかと思っています。いやいや、安全牌を取らないでください。そう、わかります。だけど聞いてくださいよ、美術史っていうのはだいたい4ブロックにね、私を分けているんですけど、その真ん中の中世、近世や近代美術っていうのは、写実的なものっていうのにかなり価値観を置いていた時代なんですね。写実的イコール美しい、美術的に価値のあるものっていうのが一定数あったと思います。で、そういう物差しで測ると、写実的な物差しで測ると、あれ？ピカソ下手じゃね？というふうに評価されると思います。ですが、この近代美術から現代アートに移り変わっていくときに、この価値観、価値基準、新しい物差しがいっぱい増えてくるんですよ。例えば写真じゃできない、アートにしかできない表現ってなんだろう、そういう物差しで考えていったときに、あれ、ピカソキュビズムすごくない、そういうふうになっていくんですね。あとは新時代を作る、その時に、その当時に衝撃を与えたものってなんだろう、そういう価値観を考えた時に、あ、キュビズムの衝撃すごかったよね、そういう風な
評価になってくるかと思います。つまり現代アートというのは新しい物差し、新しい価値観が増えた時代と言えるのではないでしょうか。これが美術を根底から考え直そうよってなった時の題材なんです。それまではね、やっぱりいろんな価値基準あったと思うんですけど、やっぱり写実的なもの、あのカメラのように正確なものっていうのにかなり価値観が置かれていた。そうじゃないんだよって言い出したのがこの20世紀のあたりだったんですね。ということで、ピカソが上手いのか下手なのかっていうことに関しては、あなたが選ぶ物差し、あなたがどの価値基準でピカソを評価するかによって変化するのではないかということが言えると思います。もし写実的なものっていうので物差しを引いたら、ピカソは下手です。というか、ピカソはその価値基準を放棄した人なんですね。それ以上に何をしたかって言ったら、新しい価値観を増やした人物、そういう視点で評価されているアーティストということになっていきます。ということで、いかがだったでしょうか。この20世紀の美術アーティストっていうのは、今私たちが生きている現代アートにつながる重要な時代です。ぜひここから現代アートを考えてみてはいかがでしょうか。まずはピカソから、まずはキュビズムから。あなたはピカソを上手いと思いますか、それとも下手くそだなぁと思いますか。そこから美術を改めて考えてみてはいかがでしょうか。それでは。